すごくもう当て字なのかな、これ話すとすごく長いんですけども、あ、ちょっと後でまたゆっくりお酒飲みながら夜長いよ、夜長いです。いや今日から済むからね、今日から済みます。じゃあ2週間後ぐらいで大丈夫、今日からマサキに済む、すごいとこに入ってきたら、もう引き継ぎを持っております。今月済むか、今月、今月だけ、僕からじゃあ誕生日の皆様に、そしてそうなんだ、礼金代わりに僕の歌をちょっとよろしくお願いします。笑顔で言えばきっといいことがあると思います。 Give me smile 自分のことは二の次でいろんなことを諦めてきた、人知れず流した涙も枯れて、あなたの涙で鮮やかな花が咲く。一番つらい時に、yeah. 笑顔で笑って一番楽しい時に笑顔で泣いて、カフェバザールでー。